これ聞こえてないですか。あ、はい、ですね、今仕切り始直し始めました、はい、これ今ねちょっとあの音声のメーターも上がってるんで聞こえてるし、ね、聞こえてるんじゃないかなと思いますね。あ先ほどお電話いただきまして私たちもねもうノリノリで話してましたけど、すごい良かったのに、なかなかいい話が出てましたよね、これね。基礎的な部分チェックしないっていうね音声のレベルを全然気にせず喋ってると超素人。まあいい加減な2人が集まるといい加減にやって、で自己満足で小杉といい加減な仲間たちでもちゃんとあの見てくれてる方はね、そうね、すごいですね、お叱りを受ける。まあ誰かさ、はい、やっぱりちゃんとした人がいないとね、もうただ単にちゃんとしてるんですけどね、我々は。そう、私たちなりにはちゃんとしてるんだけども、この台風で多分お客さん全然来なかったから、もう夕方まで2人で今日暑かったね、いいね、そうだよね、みたいないやいやいや、じゃあちょっとね、はい、改めまして、着物小杉研修、小杉です。小杉るね、はい、着物小杉の小杉る仲間、はい、これからスタートします、はい、よろしくお願いします。お隣にいるのが、はい、桐生の糸の添え風工房の吉田です、よろしくお願いします。どうぞよろしくお願いします。準レギュラーみたいなのですね準レギュラーっていうか、あの私がね、あの友達が少ないっていう少ないですよね、意外とねもっと多いと思ってましたけど、もう年1回出られればいいなとかって思ってたんですけどね。ああ、そう ね、やっぱり私も本当に、まあ、嫌われてるんですねいやいや、もうそれはね、認めたくない。でもまあ、そういう意味じゃ、ね、一人でもね、頼める人がいて、私も良かったなと思ってね、幸せに感じてますけども。もっと綺麗になります。ただ最近ね、はい、確かにちょっと近くにいすぎるっていうんでね、まあ、いろんな、こいつらできてるんじゃねえのかと。重疑惑重疑惑ですか。いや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 、まあ、当たらずとも遠くない。いや、当たってないし、当たってないし、いやいや、はい、まあ、そこら辺はね、まあ、仲が良すぎるとどうしてもね、お得同士、まあ、そういうの見られるがちですけど、そうですね、でもそれだけね、やっぱりうちら心を許し合ってる。そうですね、うん、もう心しか許してないってところでね十分ですけどそれ以上何を許してもらおうかと思って全然考えてないんで、はい、まあでもちょうどね今台風の方が、はい、ね、今どこまで来てるのかな、でちょっと、ね、京都の方が朝豊橋とかでしたね、うん、出てくる、うんうん、愛知県、うん、京都もね桂川がなんか、いやいや、本当大変な状況になってね、ぜひね、お気ね、お気をつけ、まあね、大変な状況の方はこれ見てらっしゃるとは思わないですけどもぜひね、本当お気をつけいただいて、で、今熊谷の方もですね、でも今朝っていうか夜すごかったでしょ、なんかニュースがあるんですよ、熊谷の方も。そうなんですよ、なんか突風とか言って、ね、言ってましたね、熊谷行田、はいはい、突風みたいな感じで、はいはい、まあ、店が熊谷で家が行田なんですね。そう、もう両方あれでねやばいやばい、全て、ね、飛ばされたんじゃないかとね、ご心配だった方もいらっしゃるかと思いますけども、一応元気でやらせてもらってますんでね、あ、どうもあ、どうぞどうぞ、はい、あの今うちも、まあ、ユーストリームというのをやっております。すいません、出ませんかあ、今ね、2階でね、ちょっとね、七五三のね、可愛い女の子ね、はい、七五三のね、あのちょっとね、ご相談をいただいてましてね、はい、店長ここにいていいのかそうですねまあ、友人のスタッフさんがいっぱいいるから、友人女性スタッフが、ね、あのご相談に乗らせていただいてますけど、すごいですよ、風いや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 、ね、あの雨はそれほどでもね、ないんですけども、雨は困ってますね、ね、すごいですね、まあね、一応、まあ、その中でもね、本当にちょっとね、今日もご来店いただいたのでありがたいんですけどもね、まあ、ぜひ、まあ、午後からまたちょっとね、天気の方もっていうような予報でもありますんで、ぜひね、こちらご覧になっている方は、はい、ね、見ながら、こちらに向かっていただいてもね危ないじゃないですか危ないですよね、車の方は見ちゃいけないですよ、電車の方はいいかもしれないそっかこれやばいでしょ、でもまあ本当ね、こういう意味じゃ私も今までいろいろ展示会とかこうイベントやってますけど、はい、まるっきりこういう台風にぶつかったってあんまり記憶ないんですよね
いかに僕の日頃の行いがいいかという、まあね、本当にいろいろ嵐を呼ぶ男ということになりますよ ね、 いいね、呼ばれたいような気もしますけど当日は困るから、ね、なんかね、そういうちょっと旋風は巻き起こしたいけども、でもまあやっぱり当日、ね、本物の嵐は許してねと、ね、感じですね。でもまあ今回ちょっとね、そういうちょっと、はい、天候状況でもあるん で、 で、ね、まあせっかくならね、はい、2人で、ね、話してても、まあ、面白くないん で、 です、ね、じゃあ前回やったね、このユーストをもう急遽開いちゃおう、急遽やっちゃおう、いつも急遽ですね。いやね、ほんとね、まあ、そういう意味ではね、私はもうこのノリしかないんだよ、私の、まあ、なかなか新しく見ていただいてる方が、あら、こんにちはと、あだだだだ、あだだ、そうですね、ありがたいですね、そうなんですよ、そうそうそう、今ね、マスターミンミンさんがね、埼玉、熊谷、東京6人、けが44人ね、え、汚染世帯停電、あ大変な状況なんですけど、いいんですかね、こんなところで私たち人が、いいのあった、今あった、本当よかったね、よかったじゃん、本当によかったね、あ、今女ね、七五三の女の子と、ね、おしゃべりさせてもらってますけど、可愛いですよね、女の子ね、うちも小杉さんのとこも、はい、野郎ばっかりじゃないですか、子供がね、そうするとやっぱり男の子ってね、まあ、うちなんかもう大きいから全員、うん、まあ、5歳の話しましたけど、うん、やっぱりなんかね、女の子と花がありますよね、またこういう職業柄ね、なんかね、まあ、そういう部分は、まあ、ちょっといろいろね、考えるところもあるけども、でもそれだけに逆に、そう、なんか思い入れてるかね、なんかこうし、うん、こうしてあげたいみたいなのが、ね、ある、なんか嬉しいです、もっと可愛くされたりとか、もっとあの笑顔でね、来てほしいみたいなね、うん、ね、まあ、でも、おかげさまでね、まあ、今回、まあ、今日はね、もちろんあの展示会中なんですよ、これ。そうですね、最終日ですよ。14、15、16と今日最終日ですけども、まあ、14はね、あの天気の方はあれでしたけど、まあ、15、まあ、昨日あたりからね、ちょっと予報の方もだいぶあの崩れて、昨日も結構雨ひどかったですね。でもまあ本当、その中ね、2日間、この方にね、ご来場いただいて、まあ、やっぱ、物がいいのか、あと人がいいのかね。まあ、物がいいんでしょうけども、まあ、ちょっと聞いたら両方いい、ね、そう、はい、そういう話もある、全国絶賛でしたけど、ね、絶賛でしたけどね、どういうことなんですか、過去形になってる、過去形で、ありがとうございます、そう、終わってますね。あ、まあ本当ね、でもそれでも本当に、まあ、冗談なくね、はい、まあ、たくさんの方が見ていただいて、で、特に昨日は結構めっちゃ天気悪かったじゃないですか、朝から僕もあの毎日ね、うん、あの一部では止まってるんじゃないかという疑惑がありますけど、あの通ってますんで、一応ちょっと近いのもあってね、1時間ちょっとなんで、そうそうそう、あの通ってもらっていただいてますけど、そうそうそう、近いのに止まってるんじゃないかというのがね。昨日本当朝僕出てくる時からめっちゃ天気悪くて、一日中ね、あの、まあ、風はさほどでもなかったですけど、天気は悪い中、結構着物でね、そうですね、来てくれた方、いらっしゃってきましたよね、でなんか土の着物をね、そうなんですよ、それめっちゃ嬉しいです、皆さんね、めちゃくちゃ嬉しい、本当に気遣ってというかね、今まであのこのお召し上がれ、はい、この桐生の、はい、まあ、着物の発表会が過去3回、ね、あの開催してます ね、でその過去3回で、あのお求めいただいたお着物を、はい、まあ、着てきていただいたりっていうのは ね、 ね、 ね、だから僕なんかもやっぱりあの、ね、着物って言って普段着物ですよってお客さんにお会いするけど、実際は着物でないわけですよ、まだ、まあ、そうですよね、着物の用の生地という形ですよ ね、まあ、ね、はい、でそれを例えば気に入っていただいて、例えばね、合わせするんであれば裏地を選んでいただく人なら、ね、そのまま加工してという形で、なかなかこの本当の着物っていうこういう形に、ね、なってるのを見る機会って本当実は少ないんですね、だからめちゃくちゃ昨日は嬉しかったですね、4人ぐらいかな、あ、そうですね、そうそうそう、すごいよね、なんかもう5人だ、我々で、あ、そっか、そう、だからもう会場にいる、そのね、上の展示会場にいる着物着てる人が全部桐生織という、8人、あの時8人いて、3人お洋服で、5人着物で、それが全部うちの着物、なんだったら、すごい場面だよね、それってね、これかける1万ぐらいになると、すごい
ごいですね。これはだからまあそういう意味ではね、もちろん物の良さでお求めいただいて、でもさっき言った来てね、あのまた来てきてくれるっていうのは、まあ、そういった見せたいというかね、そういうのはやっぱり、まあ、先ほどね自分で言っちゃってましたけど、まあ、人の良さっていうのはね、でこれはやっぱりお客さんに伝わっててね、まあまあ、そういうつながりがね本当に気を使ってもらえるというか、ね、うん、なんかそういうのはいい場面でしたよね。やっぱり乗っけてもらってってるっていうと嬉しいじゃないですか。いや嬉しいですよね。僕らも例えばこうねリピートでこう例えば1年に1回とか2年に1回とかお邪魔して、うん、例えば前回とかその前とかにこう、うん、ね気に入っていただいたお客さんに感想で聞くんですね、うん、あのお召しいただけましたかと、うん、でやっぱり一番辛いのはあまだ来てないのよってそう寂しいですよ。で一番嬉しいのは今度今回みたいに、うん、実際こう、うんね、中にはあの、まあ、今こういう時代ですかシャメとかね、うん、いやこの間来たのでお見せいただく方もいらっしゃるんですけど、はいはいはい、でもやっぱり実際こう来てね、うん、あどうですかとか着やすいとかね、うん、すごく軽くて楽よとかって言われるとめちゃくちゃ嬉しいですね、はい、意外とそういう機会がないんですよ。いつも着物に囲まれてるってなるんですけど、実際のその着姿とか、ね、帯を結んでいただく姿とかっていうのは本当にね寂しいかな、あの見る機会が少ないんで、なんかまあそれは私もね間を取り持つ、まあ、紹介する伝える役ですけど、いやなんかねその現場で作られてる姿を、はい、私は見て、はいはいはい、でその中でご紹介という形ですけど、はい、いや本当こうやってものづくりをされてる方が実際にね本当にこうやって来て楽しんでる姿を知られたら、はい、すごい嬉しいですね。これはもうとんでもないね、最高ですね。ホモビアクを超える何回も言うとそこそう何回も言うと、ね、あの変なところで話が言ってたりするからね。そうですね、本当マジね。で特に昨日なんかね、めっちゃ天気悪いのに、今お弁当屋です、ね、はい、どうもお世話様です。はい、今お弁当屋さんがこの悪天候の中、お弁当を届けてきました。すごいな、風が。でなかなか本当に、ね、何度も言いますけど、まあ本当にあの姿をね、見られないっていう、でまあ、昨日は本当にあの着物を着て、コロナに住んで、ね、本当天気の悪い中ね、来ていただいたっていうのは、本当にありがたいですね。はい、ありがとうございます。今日まであの催し物もやってますので、まあ、またぜひあのお出かけいただきたいなと思います。えらい天気悪いですけど、ここから回復します。回復する予定です。いやまあ、本当ね、まあ今回、こういうまたユーストもね、まあ、なんとなく一回やってみるとね、うん、そのテンポというかノリというかです、ね、なんかそういうのがね、はい、もうでもマイクはチェックしてるみたいないやーほんとね、ね、つないでつないで、はい、マスターミミそうですね、ってつないでつないでって書いてあるね、はい、もう大丈夫ですね、書いてきたんで、うん、今ね、マサギミカさんからもせっかくだから、と、仕立てをのお店に行きたくなるんですよね、一回にもなりますし、まあ、ね、そうですね、作っている人の顔が見えるって素敵なことですよね。いや、本当、なんかそこら辺をね、これからもっともっと、やっぱり、なんですかね、うちらのその、今の医療の買い物とか、まあ、買い物自体も、はいはい、まあ、特に食品はね、その安全面からも作り手の顔がだいぶ ね、 先ほどですね、見えるようになりましたよ、ね、ちゃんと写真が入って、そうそうそう、ね、群馬県妻子村なんとかさんのキャベツです、うん、そうそうそう、でそれはまた、ね、安心感だったり、はいはい、でも意外にまあそれはものづ、まあ、そう医療、まあ、インフルさんなんかでもね、うん、はい、やはりできるだけ、まあ、ある意味そういう部分よりはコストの部分でね、うん、まあ、っていう形でなんかまた自分たちもそういう買い物に慣れてる部分はあって、あ、そうですね、でもやはり着物って、ね、なんとなくそういう部分でもっとそういう作ってるくれてる人がいる、まあ、だから着物を好きな自分たちも楽しめるっていう、うん、なんかそこら辺を意識できるような、また意識し始めると余計着物が楽しくなるっていう、ね、あ、まあそうですよね、はい、それありますよね。なんかやっぱりそこは物だけじゃない、さっき言った人のつながりができて、はいはいはい、ね、
自分も着て楽しいけども、うん、これを着て喜んでくれる人がいる、なんか笑顔がその先に、はいはいはい、着ることでいろんな人が笑顔になるっていう、まあそうですね、うん、前もお話ししたかもしれないですけど、やっぱり着物ってね、例えばあの、まあ、当然原料がないといけないですね、うんうん、まあ、いわゆる、まあ、証券であれば当然お蚕さんがいて、ええ、眉になり糸になりという、ええ、でその要するにお蚕さんから、うん、例えばこうね、まあ、我々も含めて出す、その後の例えば、まあ、裏地屋さん、仕立て屋さん、整理、うん、まあ、屋さんとか新聞屋さん、うん、で最終的に切る方までいると、うん、約、ね、50人ぐらいですよ。お、まあ、すごいよ、一クラス昔の。そうそう、一クラスですね。今だって1学年みたいな。あ、もうそっはいはいはい、そうそう、だから本当にいろんな方の手によって、うん、そのね、糸っていうものをこうバトンじゃないですけど渡していって、うん、最後にこう着物になるっていうね、それを持った時すごいなと思って、うん、そうですね、まあある意味またその中で使われてきたまた技術だとか、はい、その流れ で、ね、で今そこがまたいろいろネックになったりするじゃないですか、はいはいはい、結局はね、ああいうね、やっぱりみんなが揃って出来上がるものであって、そうです、はい、ね、それがやっぱり今の事業だと続けられなくて、うん、間がスポットになるとね、はいはい、そこが、はいはい、他の方はまだあれなんだけど、うん、動かないことで、ね、もう動かなくなっちゃうような、ね、ありますね、例えば10っていうものができてたものが結局7っていうものしかできなくなるとか、5っていうものしかできなくなるとかっていうこともあるし、やっぱりあの、うん、ね、なんですかね、偉そうに言うわけじゃないですけど、やっぱり技術って、うん、使い続ける、作り続けないと、これは、ね、途絶えるんですよ。あ、なんでもそうですね。だから戦後、今もう約70年ぐらいですか、うん、経ってきて亡くなったものっていっぱいあるんですよ。そうだね、うん、まあ、結局、まあね、戦争で負けて、うん、結局その、まあ、どちらかというと欧米化ですね、うん、欧米化っていうのをちょっと言っとき、うん、逆で早いわけどになってきたことによって、だんだんこうね、日本の今までのこうずっと何、うん、まあ、言ったら1000年とかね、うん、何百年続いてきたものがスポーンってなくなっているのが結構いっぱいあって、うん、周りを見てもまず僕なんかのずっと群馬なんで、うん、あの当然群馬ってね、今でもそうですけど日本一の絹の産地、はいはい、養蚕の産地なんですね、はい、だったんですか、今でもそうです、うん、まあ、全体量としては本当に200分の1くらいですね、うん、あの絹生産、うん、絶対量が量産のね、なあ、そうなるよね、今でも、まあ、その割合からいくと、うん、まあ、大体日本の約7割弱を群馬県で、ですからもう桑畑でいっぱいあったんですよ、はいはいはい、で春先になると桑の実っていうね、ぶどうの小さいみたいのを打って食べて、うん、でこの辺真っ青にしてあの心に置かれてたんですよ、そうそう、だからそういう桑畑も今本当にね悲しいから見ない、うん、そうね、でも本当に、まあ、原料の部分からしても非常に厳しい部分もありますし、だからまあなんかもちろんほら技術で今本も電子図書という形で、そう、ここで読めるって、ね、そう、あるいは、まあ、新聞もそうですね、今ね、そうなってきて、紙媒体から、はいはい、まあ、電子媒体そうですね、やってる、まあ大昔でいくと石版、そうですね、その前はもう口づてですよ、口づて、はい、それはもしかしたら技術やなり、うん、そういう文化ってものはね、もちろんそのタイミングで一番良しとされるもの、はいはいはい、まあや、あとは、ね、まあ、便利、伝わりやすい、まあ、ある意味受け入れられやすいものとして、うん、まあ、生まれ変わってはきてるんで、そうですね、だから伝統っていうと、うん、要するにもう本当に1000年前のことをそのままやってるってことではないですね、うんうんうん、必ず変わってるんですよ、うんうん、でその状況で、まあ、いいもの、はい、よりね、よくできるものに、うん、変わりつつそのものをこう脈々とつないでるっていう、だから決してその、ね、1000年前から同じことを多分皆さんやってるわけでもないし、その時代時代にお適したやり方とか、いや、ね、こうやってたけどこっちの方もっと、ね、うまくいくよとか、いいものができるよっていう形で変わってきてると思うんですよね、うん、まあそうなんだよね、だからなんかこれからほらやっぱりもちろん桐生の折も、はい、私は本当にこんな近くでね、はい、まあ、一生懸命やってくれてることは応援し続けたいし、はい、でそれを皆さんにも知ってほしいなと思う、でただやっぱり着物は日々そういう意味では変化してる、はい、変わり続けることがあるんですね、はい、ありますね、だからその中で今までその変化を、はい、まあ、ある意味この業界の中だけでどうしようかって考えてきてたり、
あでももう無理です ね, ねそこら辺がもうほぼさっき言った意味では、まあ、ある意味その中で考えてきたことがやっぱり今 の, その着物を着る人たちにとってね、はいはい、ちょっと窮屈な感じというか、ですよ、ね、なんかちょっと楽しくないなみたいなとこに行き着いちゃってる、そういう意味ではこれからやっぱりあの進むべき道がやっぱり今着物を着てらっしゃる、はいはい、まあ、こうやって見ていただいてる方たちと一緒にね、うん、なんかあの物が作れたり次の世界というか取り組み、楽しいですよね、うん、ができたらいいなと、うん、そこら辺なんか自分たちも、まあ、吉田さんとはね、はい、あの、まあ、着物カーニバル、あ、うん、着物カーニバル、はい、去年の去年、まあ、第3回ね3回一緒にね3回そうですね、やらせてもらいましたけど、はい、まあ、あの着物カーニバルで出会った着物ファンの凄さ、すごいパワーですね本当に、いや、すごい、すごいパワーというか着物愛あふれる、うん、ここをね、まあ、2人は体験した、はいはい、体験というか出会ったんですよね、あ、そうですね、あ、これは良かったですよね、やっぱりなかなか実際こう、まあ、なんですかね、普通の仕事柄だけで出会っちゃうと、うん、結局ね、僕が作って紹介する人、うん、あなたはそれを見て、うん、ね、買ってくれれば嬉しいなみたいな感じじゃないですか、どうしてもね、その仕事とは絡むけど、うん、カーニバルはどちらかというとね、本当カーニバルだったんで、まあ、あんまりね、そのね、じゃなくて、やっぱり実際どう見てどうですか、うん、ね、なんで着物が好きになったんですか、うん、とか、あ、うちのはどうでしょうか、みたいな、その全然お互いフラットにそうそうそうこう話がね、で、まあ、要するに着物が好きだっていう人とキーワードだけでこう相対できる人たちがだったんで、うん、すごくそれは本当に自分の中でも、うん、あ、まだこんなに着物が好きな人いっぱいいるんだっていう、まず一つね、ありがたいなと思う気持ちと、じゃあこの人たちがなんかもっとね、例えば、あ、こんなの着たいとか、うん、こういうんだったら着てみたいとか、うん、いうものをね、なんとかこう自分の中で、まあ、表現していけたら、うん、なんかもっともっとね、いや絶対そうなんです、楽しいっていうか、結局皆さんにやっぱり協力していただくっていう姿勢だと思います。だから本当まだまだね、そのなんだろう、着物ファン の, そのパワーというかね、はいはい、なんか業界の中ではまだ見くびってるというか、あ、そうですね、うん、はいはい、やっぱりなんかこっちを教える立場で、うん、で、お客、ね、ね、こっちはお金をもらうって言ってと、はい、まあ、そういう相対ね、はい、商売としてのお客と、ね、売手と買い手の立場が、やっぱりどこか、もちろんそれは、あの、一歩先を行ってね、はい、そのご提案とかコーディネートとか、はい、そういうやっぱりちょっと上に立つポジションももちろんあの必要だとは思いますけども、はい、ただ、やはり着物をこれからも、こんなに素敵な着物を、はい、まあ、残していく、うん、なんか仲間たちみたいな部分は、ね、ね、やはりね、まあ、出会って感じたんですよね、うん、あ、なんか、まあ、ね、失礼、ね、な言い方かもしれない、うん、本当に、ね、仲間だっていう感覚が私の中ではすごく強くて、うん、そうなんですね、仲間とか同士みたいな、ね、同士みたいな、うん、じゃあこれからね、もっともっと着物を一緒に楽しめる、うん、同士がとかっといるっていう、なんか今までなんか一人でね、なんか向かっていかなきゃいけないっていう感じだったものが、あれ、そうか、こんなに着物好きな人がいるんなら、ね、なんかみんなとならやれそうだみたいな、それはありますよね、心強いというかね、そう、援軍を得たというか、まだ同じような気持ちで着物が好きな人がいっぱいいると、うんうんうん、本当にありがたいことですよね、うんうん、まあ、なんとなくね、そこから今の、まあ、自分たちのね、はいはい、まあ、今こうやってニューストリームをやることも、いろいろね、そういう Twitter、Facebook、できるだけ露出を増やそう、期待していきたいって話はよく2人でもするんですけども、はい、もっといるはずだと思うんですよね、仲間も、ね、もっといるんですね、うん、ただ、なかなかいろんなチャンスが少ないと、ね、まあ、接点も生まれない、うん、だからその中で、まあ、こういうメディアを通して、あ、なんかそう、なんかそこら辺は面白いなと思ってくれる人がまた一人二人増えて、うん、で、で話をうちらに聞かせてもらえる、うん、で聞かせてもらったものをもちろん吉田さんはものづくりに生かしていきたいと思うし、はい、自分はやっぱりそれをどう伝えてまた広げていくかということを考えたいと思うし、なんかその
一緒感ね、はいはい、うん、いいですよね。なんかそれでこれからの着物を広げていけたらいいなっていうのね、そのコメントの方もね、はい、マスターミンミンさんで、日本の7割弱群馬でとか、さっきの、あ、そうですね、 67% とか 8% は群馬県産紙ですね、うん、国産米の声張ろう、はい、国産米のだいたい 67-8% は群馬県産紙です。それはだって振り切りました。いつの話なの。いや、 今現在今も今現在ですね、はい、で、マスターミンミン着物カーニバルを知っていると、他のところ、例えばアートアクアリウムでここに来る全員が着物を着たらすごいとか想像してしまう、まあね、今のね、アトラクアリウム昨日もね話題に出ましたけど、ですね、大人気がいるんですよね。で、清次郎さんが大きなことではできないけど自分にできるお手伝いをしたいと思っている着物好きさんはたくさんいると思いますよ。嬉しいですね。いやー、ほんとね、そこはなんとなくまだね、はい、私たちは、うん、なんとなく変な話ですけど、はい、もう信頼しちゃってるというか、あ、 そうですね、その着物を好きな人はきっと一緒に考えてくれるし、はい、一緒に行動してくれるっていうか、信頼しちゃってる、はいはい、でもなん、まだまだちょっと業界の中ではそのね、部分が、うん、なかなか昔の言う立場が全然なんか考え方が違うんで、それは難しいですね。買い手と売り手で信頼とか、もちろん信頼がなければあるんですけども、でもなんかそこら辺はもう少し広がっていけば嬉しいな。お、いいのあった？あれ？どうも、お疲れ様です。ちょっと今お茶をご用意します。はい、どうも、すいません、なんかこの下で大丈夫です気にしないでください気にせずに。いや、この場面がちょっとすごすぎるでしょ。超ライブですね超ライブやね。本当にね、DVD のフルコンサートみたいな、普通はね、こういうのね、こういうの生でやっちゃうところがね。そうですね、さっきお弁当屋さんが来たり、ね、お弁当屋さんが来たり、まあ、電話が鳴ったりというところでね、まあ今そういう意味ではきっとね、なんかそこら辺を自分ね、なんかまたイベントだとかをいろいろ作っていきたいと思います ね、 ですね。多分そういうところに行きたい人っていっぱいいますよ、うんうんうん、あとはまあきっかけだったりとか、うん、あとはまあね、うん、その情報だったりとか、ね、うん、いつかどこでやるよっていう情報だったりとか、そうそうそう、で今の方ってすごくアクティブだから、うん、こう動くじゃないですか。そうですね、昔だとね、今あの昔よく証券とかね、うん、半径何キロ以内みたいな話したけど、うん、今、まあ、そういう証券自体もないですよね、うん、例えば見たいなと思った人は本当に2時間3時間かけてくるし、おとといも2時間かけてね、そう、これは本当ね初めてね、超えたこともいいですし、そうですね、今ね、あの、うん、車で1時間、はい、まあ2時間とかっていうのは、これ本当に興味がある方にとってはちょっと行ってみようかなと思える距離だっていうのはね、まあ、都内から電車で1時間2時間っていうのもそうですし、本当に、まあ、そういう意味ではもちろんうちに来ていただけることはすごくありがたいことですけど、うちが思うとですか、川崎ですか、今はそうですね、川崎の方から ね、 ね、 ね、お二人でね、いらっしゃっていただいたりとか、すごいですね、嬉しいですよね。あのやっぱりあの下るっていうのは結構ね、体力いると思うんですよ。だから我々が東京行くのは意外と、うんうんうん、あのスムースっていうか、うんうん、その同じ2時間でも、うん、まあ桐生からだと約2時間、うん、桐生ってどこなんだって桐生わかんないよねからね、まあ、一応関東なんですけど、うん、だけどもその逆って結構ね、パワーいるんですよ。そうだよね、うん、本当にあの一大決心しないとなかなか行けない。でもそれをやっぱりね、来るっていうね、だからやっぱりその何かこう見たいとか、うん、触れてみたいとか、うん、ね、触ってみたいとか、会ってみたいとか、うん、それはすごいと思います、うん、だから自分がその逆の立場で、そうそうそう、2時間かけて行くお店って何だろうとも考えるわけですよ。あ、そう、だって来ていただいたってことは、逆の立場を自分も考えたりするんですよ。どこに行くだろう、そうで、またその時の気持ちってどうだろうと、で多分遠足行くような感じだと思うんですよ。
で、ほら初めてだから、はい、でドキドキドキもすごくあるし、ね、どこかな、本当に思ってた通りかなとか、実は小杉さんに縛られたりしないから、ね、なんかあんな表ではニコニコしてるけど裏の顔裏行ったらなんだか何されるんかなとか、そうそう、されるかなとか、いや、そういう思いでその2時間制で ね、距離と時間を超えてこられるっていうことの凄さは、そこにどうしても自分も応えてあげる、うん、そう、だって本当にね、あ、かけてよかったって私は絶対に思ってもらえる、ですよね、だからなんかね、そのことの、まあ、責任感も感じるし、あとはなぜ2時間もかけないとそういう風に思えるお店がないんだって、ないんでしょうねいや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 、いや、ないっていうかね、だからその中のさっき言った、例えば情報だとか、発信力だとかっていう部分があるじゃないですか、はいはい、今ね、確かにこう、まあ、今回もね、ユーストとか、うん、あとはね、ツイッターとか、フェイスとかね、あとはミクシーとか、ユーロとか、いろんなこう媒体がいっぱいあるし、結構自分のブログを作られたりとかね、うん、いらっしゃるしね、当然お店側もホームページ作ってこう、されてるけども、うん、そのやっぱりうまい側に、いろんな波長が合わないと難しいと思うんですよ、その2時間行くには。そうですね。逆に5分行っても1分程度にはいかないし、そうだよね、いくら例えばあの、ね、うん、なんかお得なことがあってもですね、その辺は、何なんでしょうね、それ難しいけど、だからそのチャンスというか、まあ、きっかけっていうのは、まあ、こっちでなかなか用意できるものじゃなくて、ただそれを、まあ、そういうふうに目に留まってもらいたい、うん、また分かってもらいたいっていう気持ちの強さが、まあ、Twitter の量だったり、はいはい、Facebook の、ね、掲載の量だったり、またこういうユーストの、ね、発信だったり、まあ、それをきっとあの、ね、何か探してた人の目の中で、ちょっとタイミングもありますね、こっちの発信と、自信と、だから本当にそれは、あの、やり続けなきゃいけないし、きっと探してる人がもっともっといらっしゃって、いるでしょうね、ね、なんかタイミングさえ合えばちょっと聞いてみたいなとか、そうそうそう、まあ行ってみたいな、触ってみたいなとか見てみたいっていうのは絶対あると思いますね、うん、こっちもそういう意味ではなんかね、一回やって反応がないと、はい、ああダメだとかっていうことになったりしてね、まあ諦めたりもしちゃったりするけど、諦めちゃいけないですね、やりすぎて、ね、好きになるタイミングなんて人それぞれですからね、はい、マスターミニさんですね、そうですね、着物好きは着物好きを増やしたいですよ、そしたら昼間も増えるし、シェアできる楽しみも広がるし、はい、でもう一つね、やっぱり怖くないお店って分かるまでの道のりが案外長いというか、しか身近に見つけられないというか、まあ、怖さっていう部分っていうのは怖いじゃないですか実はね実は来るとこね、恐ろしいもう顔がくるっと変わって、柱が何尺右側と左側と、でも怖くないっていうのはさっき言った情報が少ないの怖いですよ、いや、だって何もわからないところにはいけないじゃないですか、ね、何もわからないところにはまずいけない、情報がないところには、まあ、そうです、あとは結局ね、まあ、あの、どうですかね、うん、こういうものってどうにもなるわけじゃないですか、例えば、つぶやきにしても、はい、Facebook にしても、いい人になろうと思えば、ある程度いい人を売れますよね、うん、それの怖さもあるし、だから逆に言ったら、来てみたいって言いますね、本当にこの人は面白いけど、ね、一大決心本当なんだろうみたいな、 あいつあんな顔してるけど絶対見せちゃしてないよみたいな、毛玉なんか着てないんじゃない普段、そうね、そういうのあるぞ、本当背中はスーツなんじゃない、そうそうそう、なんかあジッパー見えたぞみたいな着ぐるみかよみたいな、まあそうですね、ある意味確かにそれはまあ一つの興味を持っていただくっていうのが、まあその回数であったりとか、はい、あのさつき63、2時間離れたところにも杉さんをって驚いてたりしますけどね、いや近
近くてよかったですよね。でも逆に言えば近くて遠い人もいるかもしれない。ああ、例えばあの、ね、その情報がない人とかあるわけです。今情報ってね、まあ、ある意味世界中じゃないですか。これもある意味世界中じゃないですか。こういう人がね、だからその辺の情報の発信の仕方もいろいろな方法はあるとは思うんですよね。で、清地蔵さんも身近に行くだけでもいい楽しいお店もないですね。そう、まあ価格帯の下の方もあるの、これはあれかな、うーん、こっちのあれかな。とかやっぱり気になります、最初に入るの。そう、まあ、あのどういうものがね置いてあるかっていうことですよね。当然あの着物好きな方ですね、着物を見るっていうのもある、半分あると思う。そうですね、小杉さん正体暴くって人も半分探偵みたいな。そこを調査、そこを調査、そこを調査、移行されたり、移行されたり、すぐずれてますから話が。そうね、あのそういう意味ではなんかよく来られる方にとってよく言われるのが、小杉さんがやっぱり木綿の着物、そのコットン着物、あの自宅で洗える着物がこんなに置いてあるお店ないですよねっていう褒められ方は多いですね。ああ、そうですね。だから初日来た方も、あの男物の多い店っていうのでなんか、検索、奥様が検索されて、でたまたま小杉さんの服にたどり着いて、で笑顔に騙されて来たと。私の笑顔でやっぱ世界が取れるのかな、これ。世界征服。世界征服。ショッカーですよ。ショッカー古いから。ショッカー古いけど、ね。最近出てますよ。ショッカー。でもまあ、あのそうですね。やっぱそれもやっぱり発信の量があって、で、まあ、もちろん私もね、いつも着てるのもあるし、まあで、まあ、自分も着始めて好きだから男物が増えちゃう。ああ、そうですね。まあ、結果的に増えちゃったっていうのが正しいところだ。売りたくて。経営的にどうかみたいな。難しいところが、もうそこがね、私のダメなところでもあるんですよ。やっぱり、ね、興味があって好きだから、やっぱり見つけてきちゃう。そう、本屋さん行っても、まあ、これここだけの話ですけど、本屋さん行ってもね、もう最初に見ちゃうっていうのは男物のコーナーになっちゃってるんですよ。やばいね、女性もたくさんファンいますよとか言って言われちゃうんだけど、分かるような気がする。もう好きなんで、ついつい変な男も作っちゃったりとか、そこら辺はなんか合致してるんで、やっぱりこうやってね、で女性もにしてもそんな感じを揃えんでもとかってね、あるんですよ。ちなみにところは種類が多すぎて、サイズとかいっぱいあるんで、で、例えば大きいサイズ、大きいサイズね、大島つづみここからお前ユースト見てねえな、見ろよユースト。そうそう、で、ついつい電話しないですよ、店にまさかね。それで例えばね、3食ぐらいでいいのを5食とか7食とか作ったりとか、はいはいはい、そうするとそのサイズに行って、たまに大きいサイズでブースでこう入るのに、まあ、京都のお酒さんとか君とか物が多すぎるとかね。あ、そうか、物にお金かけすぎるとたまに言われちゃったりとかそうなんですけどね。でも、大好物だったんですね。そうですね、好きだから作っちゃうね、好きだから仕入れちゃうとかってなったね。これ、いやまあこれはほらもうそういう意味ではオーナーでやらせてもらってるんでね、まあ、そこはそのぐらいはね、まあちょっとね、はい、でまたねメッセージの来てますね。村すずめ、かなり何でもあります、品揃え、まあ、ありがとうございます。でマスターミンミンさんですね、トピギさんが木綿着てる、毎日着物生活してる、それはすごく、信頼関心につながりますよ。あと身長サイズに強い、
まあ、それもたまたまね、私がちょっとでかすぎたんで私が着ようと思ったら本当になかったってことですね。それ僕最初自身の着衣室なんですよ。まだ足らんじゃないですかね。そう、着衣室っていうのはね、結構世間にあるんですけど、着衣室はなかなかないですね。着衣室は本当に、まあ、またちょっとね、さっきの、まあ、着なんてまた難しいね、業界用語使っちゃってますけど、そうですね、これ解説でしたり、ね、今の言葉の意味で着とは着物の場合ですね、やっぱりこの反物、これは反物っていうね、反物もね、意外に結構業界用語ですけど、あ、そうそう、たまに板みたいに、うん、そうそう、変換できない、できない、うん、まあ、こういうのをね、これ丸まって反物という、まあ、生地ですね、ということですけど、まあ、反物も、まあ、幅大体2倍分で、この手の長さを取るんですよね、ちょうど。この手の長さっていうのは、そう、この反物の2倍分。だからこれが短いと、2倍が短くなっちゃう。だから手が短くなっちゃう。出てきちゃう。私も、それがちょっと人より長いもんですから、この幅の長いものを用意しなきゃいけない。でもこの幅の長いものがないんですよ。昔はね、だいたい36センチぐらいですね。35とか6ぐらいですね。で、ここのところ全部いわゆる先の尺、39センチぐらいの幅が、まあ、一応標準には持ってますけどね。で、大体まあ40センチちょっと尺5分っていうのを作ってまして、で、尺1尺、それで42センチですね。で、これは実はね、愛知県で3年ぐらい前に、やっぱりあるお店で、大通りを見たものを呼んでいただいて、ちょっと背の高い女性の方がいらして、ちょっとその方とこう話をさせてもらって、私、話大好きなんです。そうですか、っていろいろ話が弾んで、分かんない。で話してたら、でも私はね、キャノキの嫌いなんですよ。すべて友人じゃないですか。ほら、うん、ほら、ほら、ほら、で、なんでって話してたら、それやっぱりユキだったんですよ、私が。ユキは手の長さですね。はいはいはい。で、いつも写真撮ってこうしなきゃいけない。あらー、撮ったんですけど、まあまあ、そういうちょっとね、短いのが恥ずかしいから、ちょっとで手をつぼめなきゃいけない。こう普通だとこうなっちゃうんで、なんか写真撮るときはこう、結構撮ってます。それが、もう、自分バカなんで、いや、俺起きてやるわと。作ってあげると。で、作ったら、キルストを着たい。で、一番最初に出るの音符の。あ、本部がありますね。約42センチちょっとのものを本番です。でもそれ喜んだんじゃないの、それ。休みの日は。喜んだんですけど、あと勢いで作るといって、結局ね、ある程度数を作らないといけないです。ああ、まあね、なかなかやっぱり、一旦の要するに、コストが高くなって、高い着物になってしまうので、ある程度数を作ることで、値段を抑えると、緊張していく。うーん、無理です。そうですね、マスターミンミンさんが、物みたいに物によって単価が結構するものって、今日はちょっと遊びに来ましたを何回か繰り返して、たまたま出会ったものを買うって感じです。そうですよね。なのに大抵のお店は、今日は何を求め、せという買う前提で話しかけられるので、後ずさい。それはあるかもしれないですね。そんな大枚使う予定ないよ。確かに本当はね、着物屋さんに着物着ていくのはおかしなことじゃないじゃないですか。ある意味着物屋さんにこそ着物を着ていくべきだし、着物着る場所ですよ。でも結構世間だとあんまりね、着物屋さんに着物着ていくっていうのって少ないのか。ああ、確かに。ああ、それはありますね。確かにあるし、出すとそのお店のスタッフさんも着てないっていうね。この話はまた熱くなりますよ。この日が暮れてからですかね。このね、スタッフが着てないっていうね。たまにね、出くわすんですけど、あんた私の授業を進めるけど、あんたの着たこと見たことないと思って。
親みたいな。親のベルトも苦しいですよ、ね。あとはまあまあちょっとおかしな話で言うと、妊婦しなくていいとか。親御さんに僕よく褒められます、ね。心の持ちさん偉いですね、いつも基本的に。それね、一番ショックなんですよ。あの業界人に褒められるっていうのね。着物ファンの方に褒められるの嬉しいですよ。でもね、もう非常にそのシーン多いです。まあ、これ恥ずかしい話なんだよね。言ってもいいですか？いやいや、いいのよ。これ現実だもん。まあ、皆さんもきっとご存知だと思う。で、見てらっしゃる方も、いろんなお店でね。まあ、着てない方が当たり前で、で、なんで着てないのかっていうと、作業があるから、ちょっと見方を見てもらって、まあまあ、もちろん着ない理由なんていくらでも並べられるんですけど、ただまあ、やっぱり私も着始めて、まあ、吉田さんもね、本当好きで着ていただいて、その、これから着られる方が増えた中で、ね、着物を楽しまれる人が増えると、その、もちろん買うまでの工程だとか、技術だとか、手間だとか、そういう話も聞きたい。でもその先にある、着てみてどうかっていう話ですよね。着てみて、すごくここは良かった。ね、でこういうとこもあるけど、でもこういうとこがあるんで、ぜひおすすめだよとか。だから、着ないと分かんないもんね。分かんない。手間が通ったらこうだとかね。いや、あ、今ね、ちょうど、ご相談が、ちょっと、ね、終わって、今ね、お帰りになられたところですけどね。いや、マスターミンギさん、大丈夫、今日は録画してないですよねってなってますけど、一応録画してます。してるんだ。今日ね、マジっすか。今日録画してます。やばいな。うん、ちょっともっと綺麗にしてこないの。なんかお店の超リアルな感じがそうですね。このなだってね、だって普通に横に今横の机ではね、普通に今日ねご相談の方がいて、真面目に相談されてる、真面目に相談されてる、いいですか、隣のこと来てね、その隣でこんなね、なんか業界の話とかをね、それおかしいでしょ。まあこれが着物濃すぎですね。濃すぎですね。濃すぎながら、だから先ほどの七五さんのご紹介のね、ご家族なんかは、あ、着物屋さんってそういうとこなんだっていう今印象で帰られたと思いますけどね。わけわかんないですよ、多分初めて来られたと思いますよ。そうですよね、きっと。かわいそういやだってまあね、お選びいただいてきてご縁があったんだと思いますよ。僕は出ます、出ますかなって言ってますよ、あのパパさんに。どうぞ出ますかえ、わけわかんないですね。わからないで出られてるね。何なんだあそこはみたいな、うん、今何やだっけみたいな、多分車でちゃんと昨日の話してきたような僕たちとかね多分心配になってるかもしれないですよ。一応ほらマスターミンミンさんから、はい、まあ公開するか後で考えてくださいってね、一応録画はしてるでしょうけども、ね、一応内容は精査して一応公開するかどうかは考えた方がいいですよと。お前の心配にしろよ本当にね。いやーすごいね。でもさっきのね、あのやっぱり私も今まで着物はね、着る前は
はい、商売の道具っていう感覚が強かったですよ、はいはいはい、うん、それはさっきの売り方をどうしようか、うん、そうね、売り方ってことに興味があったし、ね、そう、ね、どうやってお金を払ってもらおうかっていうね、はいはい、でもそこから、うん、まあ着物を着て見て、うん、そのあ本当に皆さん、ね、このものにお金を出していただいていることを、うん、なんだかやっとなんか実感できたってこと、はいはい、でそのお金を払った先にあるものを初めて見えたわけですよ、うん、そこからああ本当にそれはね結構値段のするものがあって、うん、ね、ですね、そこをお支払いいただいたものをね、はい、今までは簡単にお勧めして、はいはい、ね、それが仕事だみたいな感じでお勧めをしてましたけど、そこで終わったじゃないですか。そうそうそう、今、決着ですね、まあ、業界がね、うん、全部例えばもうね、例えば気に入っていただいて、うん、決めていただいて、うん、ね、お仕立てをし、そして納めておしまいと、うん、今はやっぱりあの着物を本当に楽しむって方多いじゃないですか、うん、それね、まあ、こちらなどもまあいろんなお出かけイベントとかしてる、まあ、そこまでがこう、なんていうんですかね、ワンクールって言ったら変ですけど、だと思うんですね、うん、それももう大事な、まあ、展示会と同じぐらい大事な、うん、ね、お客さんのもの、そのなんか最後の、まあ、フィニッシュというかね、うん、そのなんとなく安心できるのが、はい、してもらった姿を見てなんかフィニッシュな気がするんですよ。そうですね。それが今までは、ね、あ、じゃあね、いただきます、はい、ね、この着物を買いますって言ってくれたのがフィニッシュに思ってる。そうですね、うん、まあ確かにね、まあ、全体的にまあそういう、まあ、時代というかね、でしたし、まあ、今でもそういうお店いっぱいありますけど、ね、まあただね、やっぱり着物ってやっぱりなんですかね、まあ、うん、本当に着物ですから着るものなんですよね、うん、で今本当にその着物着るもの好きなお客さん増えてきたってことですね。昔はどちらかというと着物ってちょっとお道具的な部分があって、お嫁入りにはこんなもんが必要かと、で、まあ、着るか着ないか分からんけど、まあね、恥ずかしいから持ってこうかと、はい、まあ、ただ、まあ、そういう方もどのもの大事だと思うんですけど、フォーマルっていうのは結局何かないと着れないですよね。そうですね、ただその本当に普段から着物を楽しまれる方が非常に多いと、うん、いうことで本当に着るものだからやっぱりで逆に我々 着てみてみたいです、うん、例えば僕が例えば江戸妻なんかとかの染屋さんなんかが逆に買わそうと思って、うん、いやまたあの、ね、ライブをお伺いしますので、まあまあ、ぜひあの富澤で来て見せてくださいって言うのは、ね、まあ、そこはほら厳しいじゃないですか。まあ、そこはさっき言ったフォーマルはそうそうそう、まあ、相手のために着る部分も多い、まあ、ね、多いんで ね、 あのね、まあ、着心地よりは場所がないと、うん、厳しいんで、うん、だからまあ僕なんか本当にまあね、シャレ着というか、うん、まあ、本当に楽しんでいたものを作っているつもりなんで、うん、やっぱりこう昨日とかね、本当に天気の悪い中、うん、バッて来てくれるっていう、本当にめっちゃ感動的な場面ですね、うん、嬉しいというか、はい、でマスターミンミンさんが、はい、今まではタンスの肥やしが増えて売ればそれで OK、 これからは活用するところまで道を作るお店が残れると思います。なるほどね、そうですね、もうまさしくそうだと思いますね。あ、その通りですね。きっとね、うちも本当にイベント多いですよ。多いですね。あほかって思う。やっぱり展示会は嫌いなんだと思います。まあね、なんかね、いや、すごいですね。ちょっとね、まあ自分もちょっとおかしいなって最近自覚気づいてきました。自覚し始めてるんですけど、そう、このイベントの多さはどっかもうおかしいんじゃないかなと。やっぱりただね、さっき言った来てもらいたいって気持ちの表れなんですよ。やっぱりチャン、さっき言ったチャンスが多くなければね、本当にその1日で、ね、あと1日ずれたら行けたのにみたいなことになってやしないかと。大変みたいですね。もう1日ずれてくれたらいいけど、ね、でも本当にそのちょっとしたチャンスの違いで着るタイミングがもし増やせるんだったら、いやぜひね、私はその努力をしていきたいと、まあ、それがまあ、ある意味月の中で 4回ぐらいね、まあ、こういう展示会も始め、お出かけイベントを開催する今に至ってるからね。でもなんかさっき言った皆さん仲間なんでね、あの、まあ、勝手な思い込みかもしれない、なんか求められてる気もしちゃってるね、なんか私の役割的な部分もね、まあでもそれもあるんじゃないですか、うん、それのまあ期待感的なものも多分、うん、
まあ、着物好きな方でもあると思うし、やっぱりなんかね、楽しそうだとかね、そうそうそう、熊谷行くと楽しそうだから本当さっきの2時間はまたね特別にしても、それでもね、それは遠い近いにかかわらずこの熊谷のね、まあ、このお店に足を運んでいただいてることのありがたさはもう本当に感じますよ、うん、そうですね、うん、だってね、たくさんそういう意味では店も、ね、着物屋さんも探せばあるし、でもその中でじゃあうちに足を運んでもらえる、うん、もらうための、また本当に来てよかったと思うためのまあものは何なのかっていうのはもう今の私の日々の、まあ、命題でもあるので、ね、やはりここでやらせてもらってるからには楽しいお店でいたいと、い続けたいと、もうちょっと近ければと言ってる感じがしますそうね、ピオ地蔵さんが熊谷をもう少し近ければと、平成28年にリニアが走りますどっからリニアどっからあっち行ったり桐生から熊谷までいやもう本当ね、ユージュンさんもねそういうお話ね本当ありがたいですね。いや、うん、でもこれはねやっぱりそういうお言葉をね私もいただいて、もうこれはね、私の中での、まあ、次のね今イベント色でやってますけど、はいはいはい、まあ、次の私思いですよ、うん、やっぱりそういうお店やっぱりできれば近くにねそういう店、うん、まあそれはじゃあ小杉の2号店なのか、うん、3号店なのか、ね、なんかそういう部分をまあ増やしていけたらなと、これはでも皆さんにかかってるわけですよ、やっぱり応援がなければっていう部分で、まあ、まあ、相味互いですから、そうそうそう、お互いに助け合う、ね、だから本当楽しさを広げるっていうことの中でね、皆さんの役割もあるし、もう自分の役割も絶対的にある、うん、でも楽しく進めることが大事だっていうことを、はい、私はこの3年間着物のファンとまたね、うん、こういうのつながりで、楽しい苦しい中ではなかなか物事は進められない、あ、そうですね、うん、だからなんかそれはねやっぱり3年間やってて間違いのない考えだったなと思いますね。あ、まあそうですね、うんうん、まあ、楽しそうだなと思って行ってみたいなとまた思うじゃないですか。そうなんです、何やってるのか、天の岩戸じゃないですけど外で何やってるのかなっていう、そういう基本ですよ ね、 そうですね、その例えば切り替えもそうだし、こういうね、まあ、いわゆる展示会というか催し物もそうだし、うん、やっぱり常にやっぱりね、すごい苦しいのね、うん、いや着物着て時に打ちの私ね、今の時代なんで、うん、一生懸命じゃない人は私いないと思ってるんですよ。あ、そうですね、そう、まあ、どんな業界でも生きるっていうね、はい、今の時代の中 で、 厳しいですよ、ね、生きることっていうのは皆さん一生懸命やられてると、でも、それを、ま、歯を食いしばってやるのか、はい、まあ、その中になんか微笑んでやるのか、まあ、一生懸命の、はいはい、まあ、向きかな、なんか考え方というか、でもそれは私だったらやっぱり微笑んで一生懸命やっていきたい、なんかそこら辺はね、まあ思うし、やっぱその先にこそまあ着物ってね、着物究極夢だからね、夢の世界じゃないですか、まあ、基本は着なくても実際は済むけども着ると楽しい、着たら楽しい、しかもなんかね仲間がっていうか出会いが増えるとかね、えそれは、まあ、ディズニーランドに行くように、ね、夢に浸る、そこで時間を忘れる、気を忘れるみたいなところで、なんか、まあ、じゃあまた頑張ろうみたいな、だからスイッチのオンオフを変えるのに着物を着るって方もいらっしゃいますね。例えばあの、ね、月曜日から金曜日までは一生懸命そのお仕事される、うんうんね、一生懸命働くと、うん、頑張ると、うん、でやっぱりあのその土日お休みの時に着物を着て、うん、そのいわゆるオンとオフの着る、呼ぶの楽しみが巻き物だという方も結構いらっしゃいます、あ、うん、まあ、これは本当またこれからのね、うん、なんか着物 の、 まあ、接し方というのかな、うんうん、まあ、だからそういうの聞くと本当に頑張ってるんだなっていうのは見えるわね、いやいや頑張ってるんでしょうね、そう日々その方は、ね、そ、 う、 本当にそういうスイッチこそが欲しいと、うん、でやっぱりねずっと 100% 頑張れないわけじゃないですか、ね、やっぱり例えばね100頑張ってまた例えば100なんか楽しいことがある、うんうん、自分が例えば100
癒されることがあるとか、うん、で絶対そうと思うんですよ、自分のかってあの振り子の原理で、うん、氷持ち上げないと、うん、こっちにこう、うん、行かないわけで、はいはいはい、だからそのちょうど半分でコードとも止まってますから、うん、ね、一生懸命仕事頑張って、うん、オフでこう楽しむ、ね、でまた楽しめるから仕事が頑張るっていうね、そういうやっぱりそのバランスが絶対あるんで、まあ、そういう中でやっぱりその方はやっぱり自分で言うとなんとなく自分で元気になって、なんか癒されたりっていう感じはするらしいですね、その方が、うん、まあ結構私もその前にね、あの着物で雪も買ってきたんですけど、まあそれなりの金額ですよ、うん、ですよね、まあ考えますよ、これを手に入れるべきか否かをね。でもね、なんかその時の感覚、まあいろんな理由を考えるわけですよね。これ自分が買うんだけども、でもこれはこういうふうに、いやこれは自分だけのもんじゃないとか、なんか着物だから言い訳ですよ、そう、いやいや、それ言い訳じゃないですか、これ結構やっぱ着物買うとき皆さん考えませんかね、なんかそれなりの、ね、もちろん自分が買うんだからはいでいいんだけど、でもその時にね、きっとこれはね、あの残るとかなんとかとか、うん、であと一番思ったのは仕事頑張ろうって思った、ああ、まあ、ありますね、これで俺仕事頑張っていこうって、なんかね、起爆剤じゃないですかね、そう、なんかそれをね、本当に思えるんだよね、ありますよね、だからそのなんですかね、よくあの自分へのご褒美っていうのは、うんうんうん、はい、的な感じでね、ご褒美もらっちゃったらまだ頑張るけど、ね、そう、なんかそうそうそう、だからなんかそれはもちろん順番逆でもいいかもしれないけど、うんうん、でも的確にその頑張れるものが目の前にあるとすんごい頑張れるっていう、ありますよね、人参ですか食べちゃったけどまだ人参あるみたいな、そうそうそう、この感覚はね、うん、私ね、味わってみて、うん、もうなんか思い出すとなんかビリビリするわけですよ、ね、はい、いい経験だったなと思う、ですよね、やっぱりそのね、何かをこう手に入れるってこうあるじゃないですか、ね、うん、でもある意味その手に入れるまでのプロセスというかね、うん、もう一つすごく醍醐味だし、うん、で手に入った時の喜びっていうのが醍醐味だし、そうそうそう、でその後その手に入ったものをどうにするっていうのも醍醐味じゃないですか、だから何段階かありますね、はい、ね、欲しいなと思うものって日々いろいろなものはあるじゃないですか、うん、でも例えばそれがね3日ぐらいですね、あやっぱりいいかとかね、うん、欲しいなと思ったけど、まあ、そのまま忘れてたりとか、うん、あと永遠にね、例えば5年も10年も欲しいと思ってるものもありますよね、うん、やっぱりその、なんていうの、考える時間もすごく楽しいしね、でその中にまあ楽しみもあるし苦しみもあるいやでもなんか、うん、そうね、まあ、よく、まあ、着物好きな人はやっぱり見ればね、いろいろ 目に留まるし、そう、よく着物貯金って話をよく聞くんですけど、できてる人はほぼいないんじゃないかなと思ってるんで、やっぱ見ると欲しいんでね、私本当その気持ちはよくわかるから、僕も欲しがりなんで、着物貯金じゃなくてなんかね、とりあえず頑張るから先ちょうだいみたいな食べさせてよみたいなでもまあなんかね、そういう経験もしつつで、自分たちがある意味どっかでね、はい、着物好きになった時点から、その着物を見る方のなんかその今ね気持ちも本当に理解できるようになったし、だからこそやっぱこういう見せ方がいいんじゃないかとか ね、 いいですね、でまあうちで今ね、展示こういうイベントの時はもうとにかく自由だと、でまあ価格表示っていうのも多分結構この前お客さんからも褒められたんですよ、実際はね、うちの価格表示っていうのはこうやって見えるかな、これ見えますよね、見えるかな、ちょっとぼやけたかもしれないけど、これね、札に仕立て上がり価格っていうふうにね、はいはいはい、表示がされてるんですよね、親切ですよね、下に金額がですね、はい、これはね、まあ、浴衣、まあ、木綿のね、着物なんで、仕立て上がりで2万7300円と。ということはどういう意味かっていうと、まあ、反物、この生地の値段と、あとどうしても着るには
あの仕立て、手縫いでね、まあ、和裁師さんが縫ってもらうんですけど、その和裁師さんの加工賃、うん、が含まれて、一応、この値段を払ってもらえると、まあ、着物として着られるよと、ね、形になると、うん、はい、まあ、そういう表示なんですね。これ親切ですね。結構これは父の代からも、まあ、やっぱりやってて、で改めて私はそれは自然なあの付け方だったんで、はいはい、気にせずにね、当たり前のように付けてたんですけども、まあ、つい最近はね、なかなかねそういう風に分かりやすい、表示の仕方はすごくいいと。ああですね、すごいいいと思いますね。車屋さんなんかも最近増えましたよね、乗り出しいくら、うん、ああ乗り出しいくらね、そうそうそう、そういう言い方分かりやすいね。昔は例えばこのね中古車なんとかが80万円ですよとか、ないじゃないですか、でも例えばね車検がついてる場合はいいけど、その他にこうお金かかるじゃないですか、プラス20万円ぐらい、うん、車検自体ないんですよ、うんうん、そうするとね80万で積もりが100万円になるんですよ。あそうだよね、だから着物もそれ近いわけじゃないですか。近いっていうかなんか、まあ、こんなになっちゃうのみたいなことありますよね。もうこれでいいんですよ、うん、これできますっていうのはすごく親切だと思いますね、うんうん、最近若干ねこういうことをやるお店も増えてきて、ね、これはまあ自然っていうか、はい、特に着物分かってる人はね、はい、まあいいですけど、これから着物をと思ってる方にとって、まあ、普通はねなんか値段見たら一応なんかそれでって思うなんですからね、全然電力と違ったよね。なんかこっそりいろんなものがついてる。さっき3万円って言ったじゃないの、うん、なんで5万円ならない昨日の方かな、その若いご夫婦さんも言ってますよね、うん、あこれで出来上がりで着れるんですか。あそこ驚かれてたね、そうそうそう、うん、言ってましたね。あだからまあなんかねそこら辺も、まあ、あの業界の常識というか ね、 あそうですね、まあ、着物は他のものを裏にね大体裏地を貸すもんだとかした当たり前じゃないですか。怖い、ドブラ怖いよ、移動時怖いガード当たり前でしょ、そんなのって当たり前は世間の当たり前じゃないんだそうね、確かに、まあ、我々もねずっと業界側だから、うん、まあ、確かにそういう部分ありますよね、さっきの借金にしてる郵送とかね、八掛けとかドブラとかね、うん、それを例えば未知の人とね何八掛けと道路がいるのみたいな八掛けで何って占うのみたいなねいやーでは本当そういうのがね、まあここら辺もね一応今日ね着物ちょっと見てみたいなって人がいても、まあうちもね札を見ていただければ一応おおよそのもうこれで仕立て上がりね着られる価格になってますと、まあ、これもねちょっとね皆さんにもお伝えしていきたいですね。いやでも大事ですね、うん、安心ですよね、うん、でなおかつ新設のこれ記事のだけの場合ちゃんと記事価格って書いてあるね。まあまあそういうのもあるね、はい、いやそれは正直ですね。だって値段しか入ってないからそういうの分かんないじゃないですか。あの、どうなんかね、まあ、時価っていうのもあるんかね、逆に時価何握りましょうかみたいな。いやいやいや、だから何も書いてなければだって言いたい放題じゃないですか。いやそうですね、うん、記事代にするのか出来上がり、ね、出来上がりにするのかね。ちょっと怖い話になってくるからね。昔お客さんによって見なかったんじゃない。いやいやいや怖い話だねこれ録画してるからねこれね。マジっすかやばい、これ刺されませんでも、まあ、まあそういうところとか、うん、あとまあうちはそのご予約っていう、まあ、イベントでね、まあ、予約取るものもそれは事前にお知らせしてますけども、はいはい、まあ、こういうね発表会なんかは基本予約は全くいらないと。本当に気が向いて時間ができたらいつ来てもいいよっていうのも ね、 ですね。これも実はその話も一昨日だったかな、うん、着付け教室に来られてるお客さんから聞いたんだけど、時間指定があると。時間指定、なんかここのこっからここの間に来てくださいねみたいな、何時から何時ですかみたいな感じで、10時から6時だから、じゃあ10時から12時ぐらい、まあ、30分ぐらいのこの30分いやだから来る時間をねああはい、あ来る時間を、じゃあ10時から10時半に来てくださいね、来てくださいねっていう、はい、なんかそういう感じのものもあるみたいな、はいはい、なんか効率か何かなのかな、そういうの、うん、あとはまあね、もしあれば会場狭いとか、会場狭い3畳しかない3畳しかない、1人しかこう入れないすごいな
広いところでやれよもう少し。それ多分なんかなんかね、なんかそういうんで、意外にそうやっていろんな予約を取って、時間まで予約があってみたいな感じで、来場時間に来ると何かもらえる。ああ、そっか、なんかあるんですね。ピタリ賞。あ、ピタリ賞。いやだって何か来てほしいんだよね、それはじゃあそこにね。いや、それは来てほしいんですか。来てほしいでしょ。その時間に。来てほしくなければしないじゃないですか。ね、何かがあなたに待っている。わかんない、わかんない。詳しく知りたい人は裏番組で。裏番組ないから、もうほぼ裏だからこれ。ほぼこれ。これが裏。裏みたいなもんじゃないですか。気づかなかった。いやー、そうそうそう。まあ今ね、ちょっとあの、そう、ミミさんもね、お仕立て上がり価格表示、それはすごいとかね。これすごいよね。うん、早いと思いますよ。はい。ピオ地蔵さんがね、今は東京です。以前は神奈川の西の方で小杉さんのところまで3時間くらいかけて行ってましたとかね。成長不当ですね。もしかしたら。いやもうね。もっといるか。いやもう本当にね。すごいですね。3時間。往復6時間。まあ旅ですよね。すごい。今度着物で小杉ってやったらいいんじゃないですか。着物で小杉に。そうそうそう。まあ、それがもう一つの。でそこでうどん食べると。で、清水さんが、だから小杉さんのイベントにそんなにたくさん参加できないずにいつも指を加えて見ていますと。悲しいみたいな気持ちでね、うん、そう、まあ本当、で、増田美美さんからもね、小杉さんイベントが多すぎ、小杉さんはイベント多すぎですからと、全部参加するのは無理です、時々参加ぐらいで良いと思いますよ。十分でございます。これ大金とか狙い始めると大変なことになりますからね。じゃあ来年は小杉ラリー、もう1年間のスケジュール決めてカード作って来たらスタンプ、それは着る機会でも最初に、うわ、で全部来た人に、うん、なんかやめっ、あ、それはじゃあ、あのきっとあの吉田さんがね、俺がですか。提案しちゃったもん。提案しちゃうとまずいよこれ。小杉ラリー、小杉ラリーはなかったことで。いやいや、もう却下。小杉スタンプラリー。あー、スタンプラリーね。あー、でもまあ、でも年間いろいろって言ったら30回ぐらいやったってことですよ。催し物、そう、ね、例えば縁側、うん、ね、あとは巻物でね、ちょっといろいろ旅行したり、そうね、一日きっとまあ間違いなく、ね、月2回は何かしら必ずやって、で今この縁側カフェがこれ月行ったでしょ、はいはい、で今ちょうど始めたのが着物 で熊谷飲み歩きっていうイベントも、それも月1、これで月2はこれで確定してるんですよね。であとこういう発表会だとか、はい、あとお出かけイベント、別のお出かけイベント50回ぐらいやってる。おかしいでしょ。ホームランだってやっとあれですよ、55本から49年ぶりに破られたんですよ、ね、それがね、もうすでにプロ野球選手みたいですね。年間50本。誰もとかそこをね。そう、3億円プレイヤーぐらいですよ。おかしいな。そこまでには到底いってないですけど。いや、ホームランバッターだったら。そうだね。あ、そっか。でもそうだよね、月2回は必ず、なんかしら、必ずやってるんで、あとプラスアルファって、ね。3は絶対やってますよね、最低。はい、36回ですね、それだけでね。10回ぐらい。まあなんとなく今着物、ね、着物じゃなくて着物イベントショップっていう言い方をしてますけども、まあ、イベントショップですよね。 そのうちなんか売るんですよ、サンタクロースとか、もうなんか着物で着られてるサンタクロースとか、なんかね、ハロウィンとかグッズ、まあ、いろんなそのグッズ周りがね、イベントグッズ周りが増えてくるよ、すごいな、これ。でもこれがね、まあ本当、まあ、まあそういう意味では私はこのイベントをこなしているお店は日本全国にないっていうふうに思ってるんですよ。そんな変な店ないでしょ。ないですから、ね、これは着物小杉だけだと、これだけね、いろんなイベントをやり続けて、これは私の中で日本でただ一つのお店だって言い切れるんですよね。あ、それは絶対でしょうね、うん、だからそういう意味では皆さんにね、ぜひ、まあ、それがね、北海道じゃなく九州でもなく、もちろん関東にあるから、
皆さん近くに来て良かったかなっていう。2時間は近い。2時間はまあそれは多いけどね。本当にね。でもね、すごいですよね。確かに。まあでもね、皆さんがね、本当にそれをまたね、楽しんでくれてる姿。ですね、参加してくれるから、ね。そう、だから私もね、モチベーション上がっちゃうんだよね。もっとやんなきゃみたいな。でもまあ週1ぐらいで勘弁してほしいなと思ってる。これもう案内する時間がないんですよ。もう無理でしょ。週1でやると大体もう1月に年間予定表を配る、うん、お客様に着物ファンの皆さんにね。そうだよね。すごいなさ、今ね、まあ浦雀さん、お仕立て上がり価格表示がお父様の代からというのもすごいです。これなんて言えばいいの？これなんて言えばいいの？水なんですか？やばいやばい。水がフワフワってしてるわ。僕は老眼です。あのお褒めいただきましてありがとうございます。でも早いですよね。最近ですね、その仕立て上がり価格っていうと、ここ多分10年ぐらいですね。あ、世間っていうか、まあ、着物屋さんで、ね、こう浸透してきたというか、そう表示されることが増えたんだね。まあ、今ね、振袖の方って、そのフルセット価格っていう形は、ね、もう一般的になると思いますね。そうですね。で、うちの父が、やはり、はい、もうとか30年ぐらい前になるんですね。そういうやっぱり振袖をやるにあたっては皆さん初めての方が多いから、はい、そこからフルセット価格っていう、まあ、それはフルセットでしたけど、はいはい、そのフルセットイコール押し立て上がり価格みたいな表示に全部切り替えたみたいな、ね、あ、それは早いですよね。フルセット以前はほとんどなんですがね。そう、フルセットですね。フルセット何点で、何ぼっちゅう表示ですけどね、まあ、なんかそこら辺も、まあ、うちの父はね、まあ、まあ、しろまあね、で、さつき63、着物に関するあれやこれや分かりやすく、着物にすでに出会っている人は放置で、これから出会ってみて全力でお願いします。放置プレイですね。まあまあ、いろいろね、やっぱつい最近は本当考えることが多いですよ、そこはね。絶対的に着ない人の数が圧倒的なわけですよね。着ないというか、着物に全く関心がない人たちの数がね。全体を見てですね。そう、全体を見て、はいはい、で、本当に吉田さんのね、今のものづくりの姿勢とか姿を見たり、まあ、他の産地の人たちとも出会うと、いやね、まあ、これは現実なんですけどもね、ものを作ってくれてることの嬉しさも反面、じゃあ少し未来を考えた時の、本当にこれがね、続けていられるだろうかっていうことを、やっぱりね、考えざるを得ない。で、いつもそこで立ち返るわけですよ。もちろん今自分がこんなに楽しくね、着物をやらせてもらってるのは、今着物を着てくれてる人たちがいたからですよ。するとその人たちの出会いで自分は変われたし、まあ、これからも本当にその人たちが喜んでくれる着物の世界をどう広げていこうかっていうのは本当に考えている。まあ、それと同時に今いる着物ファンでは足りないっていうことを最近すごく考え始めました。まあ、現実ですよね。やっぱりね、どうかな、昨日もどのぐらいで着物ファンっているんですかねってお客さんと話になったんです。どのぐらいですかね、どんな風に感じますか。だからその着物ファンに来れば生きるっていう意味ですか。まあ、着物に関心がある、まあ、着なくても、まあ、いいなとか、きっかけさえあれば着たいと思ってるのは、まあ、ファンにも入れましょう。ですから、どのくらいだろうな。これはもう、まあ、想像でしかないけどね。まあ、1億、今3000万人ぐらいいるのかな。そこまでいけば10パーぐらいですか。おお、1300万人。着たいとか、どういうんです。多すぎ。
これいつも読みをお好きですね。そう、まあ私はね、私昨日挙げた数字は300万人ぐらいかなとかって思って、それでもちょっと多いかなって思って、今ほら着物の市場って3000億円って言われてるんですよ。300って、あの皆さんちょっと計算してもらえます？あの3000億円割る300万人って1人単価いくらになるんですかね。もうペペッとね。いやーなんかね、そんなぐらいなんじゃない。まあこれも全然何の根拠もないですから。300万人って 3%0.3 ぐらいか、うん、もしかしたら何でそんな数字見ればいいんですよ。もうからんじゃない。全然ダメです。全然ダメだよねこれがね。あ、もう暴露してるわ。あ、そうですそうです、3000億円割る300万人だと一人単価はいくらの。そうです、まあそうかな、まあそこら辺で、まあ大体ね、うちの平均単価っていうのもありますんで、まあ、それに近ければ、まあまあ、そのあれが合うかなとは思うんですけども、いやただまあ、きっとね、さっき言ったじゃあ関心ない人っていうか、好きとか嫌いとか、そんな感情すら生き物を見ても湧かない人たち。っていうのが1億人はまあ確実にいますでしょ。そうですね。まあね、あの、うん、個人的なことですけど、うん、あの、先週か、お宮参りしたじゃないですか、うん、でその時に当然あの、まあ、長男夫婦、うん、次男夫婦、うん、でそのね、お嫁さん夫婦が2組、うん、で、まあ、我々夫婦、うん、まあ、いわゆるご夫婦いたんですけど、うん、当然着物は僕とうちの彼だったんですね、うん、まあそこはまあ 20% ですよね、はいはい、で一瞬で次男坊がね着物着ようかって言い出したんですよ。おそう、それでじゃあ着る着物着るんだったら、まあ、あのどうせね雨なんで、うん、僕はポリの無地持ってるから、うん、それ持ってくるわって、まあ、最初に着なかったんですけど、うん、それで持ってきてたらそれを見たら長男も、うん、着物着るんだから俺も着て、そう、長男初めて行ったんですよ、うん、だからそういう意味でね、前からも小杉さんとね、その着てないとか着物知らないとか、うん、そういう人たちがその、うん、例えば着物にね、うん、で例えば多少ないとも着たいとか、うん、見たいとか触ってみたいっていうのが、うん、そのくらいいるんじゃないかな。10万円10万円か、ちょうどいいぐらいだった。平均値小杉今ね、マスターミンミンさんから、3000億円割る300万人だと1人単価が10万円かけるね、1年間で、まあ、好きな人が、まあ、着物にかけるお金が10万円っていうのは、まあまあそんな感覚に近いかもしれないですね。月1万円弱ですね、うん、でもね、今後は海外まで視野に入れていいと思いますよ。海外在住の日本人、海外在住の非日本人を含めてと、マスターミミさん世界ですね、世界制服、制服まではしないけど0.3% でもまあやっぱり300万っていうのは、万人っていうのはそんなに間違ってないですね。まあそんな感じなんですかね、うん、ってことはね、全人口のもう本当に、まあだから、うん、でも以下だと思うな。まあだって普通見ないですから。そうですね、0.3% ってことは100人に3人ってことですもんね、うん、そう、それ以下だってことだったら100人に1人はいない、1000人に3人しかいない、2人とか、そう、まあそんなもんですよね。そっか、ちょっと暗くなりました暗くなっちゃった暗くなっちゃった。この前に、うん、まあ、あの仕事もプライベートも含めて結構着物好きな人いっぱい、うん、あ、まあ、もちろん、もちろんそうですよそうなんですよ、うん、だからなんか半分で来てるんじゃないかみたいな、まあ、落ちることがあるんですよ、よくあるんですよ、ね、これがやっぱりね、あ、まあ、ちょっと恐ろしいことです ね, ね、やっぱりその間にいる人のね、マスターミンミンさん、最近タンスの肥やしの着物を海外の人に、何だっけ、
斡旋するサービスがあると聞きました。あ、なんか見たかな、なんかそれでビジネスになって、一応なんか聞き取ってなんか海外でみたいな感じだね。あ、そう、海外の人って意外とね、逆にその日本にすごく文化的な部分、うんうん、やっぱり日本の文化的な部分の代表的なものって着物じゃないですか、うんうんうん、でもまあ染色もそうですし、うん、ね、当然立ち振る舞いとか着付けもそうだし、ええ、でこれでもう僕ね20年ぐらい前にどこだったの、浅草の表参道かなんかで、まあ、お土産さんの部屋の中に、うん、まあ、いわゆるあの古着とかアンティークがいっぱい飾ってるんですね。車というするとああいうハンガーでダーッと飾ってるんですよ。聞いたことあったんですよ、うん、そこのご主人さんとか店員さんかな、うん、分かんないけど、これどうするんですかって、うん、これお土産屋さんでしょ、うん、で意外と外国人の方が買って帰るんですよ、うん、それで結構ガウンダーリーにしたりとか、中にはいろいろタッペストリーみたいなサイトとか、うん、あと例えばこうテーブルクロスにしたりとかっていうので、うん、そうか、そうそうそう、それはありますよね。マスターミンミンさんが、単に言うだけじゃなく来たところを見せるとか行ってよかったと思うような情報のやり取りがあるみたいです。あー、なるほどね。さっきのまあ行き渡るとですね、そういうなんかね、仕組みとしてね、そういう状況だと思う、まあ、これは確かにこれからの時代大事だと思いますね。そう、まあきっとそのじゃあまあさっき言った1000人の中で、うん、まあ1人2人3人っていう世界でいくとね、これなかなか目立つというか、あ、それは目立ちますね、うん、その他の997人の人はその3人をどう見るのかっていう、素敵マジで、いや素敵、そうね、どう見るやろな、うん、ここはちょっとね、さっきの着る楽しみも分かったし、うん、あの逆に今度こっち側に入りすぎたことで見失っちゃうものがあるっていうか、ね、まあ、確かにね、ずっとこっち側ですからね、そう、だからその900人近い、まあ、900人の人たちを側に囲まれて、その3人の話を聞きたいですよね。囲まれながら囲まれながらどう思うか、どう思うんですかみたいな、ここはもう脱ぎたくなるでしょうね。えって、そう、魔女裁判みたいな。魔女裁判、魔女裁判、ごめんなさいね。あんまり何人も来てるのみたいなこと言わないですね。うん、まあそうですよね。村すずめさん、海外で着物を着続けるには、これまで、親類友人といった日本にお手入れの窓口が絶対必要でした。海外でお手入れまでできれば着物人口が増える可能性があります。実はね、その大島のメーカーの人がフランスに行って、大島の生地をフランスで何か利用してもらえないだろうかみたいな、それで売り込みに行ったのを聞いた話があるんですよね。でフランスでいろいろね、そういう、まあ、向こうでそういう着物っぽいものをやってる人だとか、あとはそういう服地とかもね含めていろいろ営業に回って、やはり着物ってものも実際はまあ、ごくごく着てる人もいたりするわけです。フランス多いんですよ、新日からね、うん、たださっき言ったこのお手入れ関連がないんで着づらいらしいんですよね。でまあじゃあ日本で送ってやってもらってみたいになると、なんか贅沢税みたいな、贅沢品としてなんか余計な結構お金がかかれちゃってて、輸送費も大変ですね。なんかもう本当にそういうのはドラビンとか言ったら3ヶ月ぐらいなっちゃうし、その間にシミ定着みたいな。いやそれはね、そういうやっぱり結局着物を楽しむには、はい、その環境、はい、うん、着物だけじゃなくてそれを取り巻く環境がある程度揃ってないと、まあそういうまあ部分ではね、それフォーマルであっても着れば汚れるんで、それをまあお手入れできるような環境っていうのがやっぱり環境づくりが必要なんですね、うん、これからも海外着物お手入れフランチャイズ店だからさ、マスターミンミンさん、
そうですね、お手入れ問題が海外の場合は大きいですよね。ポリや木綿ならいいですが、逆に製法としてのニーズも高いので着ると良くなるしと。そうですね、うん、海外の方がその製造のあれの方がすごいですね、うん、日本よりも、うんうん、そうだ ね、 その時間帯で大きいじゃないですか、うん、モーニング、あ、モーニング、イブニング、日本はないですよ、はい、ある意味、まあ、そういう意味ではやっぱり海外の方が、うん、まあ、まあ、認識が高い、逆に高いのかもしれないね、うん、そうか。じゃあこれはもう日本を出て、もう出ましょう結論、日本を出るっていう結論になっちゃったの。日本はダメだと思うマジでやばいな、オリンピック来るのに。もう全然なんかさね、いやでも本当ね、さっきのまあこれからの着物ファンをどう増やしていくか、だってそういう意味では皆さんこれから着る可能性があるっていうね、捉え方もできるので、そうまだまだちゃんと伝え方を間違わなければ、はい、あと1億人ぐらいはあれそっかいいかもしれないって思ってくれる可能性があるっていうふうに思って、だからそこはね、あの伝え方っていうことが大事なんだけども、うん、伝え方は今まで着物、この着物業界でもいろいろ考えてきましたよ、ね、それは振袖であったり、振袖から、ね、着物を親しんでもらって次のもので、あと浴衣ですね、夏ね、花火大会に来てもらって、で次のものとか、ただそこから劇的になんとなくね、着る人が増えたっていう、うち自身では実感はないですよ、ないですね。そのね、今出会っている人たちのような着方をする人はやっぱりね、そういう浴衣なんか相当の数が今ね着られるじゃないですか。じゃあ秋も着るの、冬も着るのと言ったら、いや着ない、取りに着てないんですからね。ですよね、まあ、話が戻ってきたんですね。着てない、うん、ってことは、まあ、その言いたい方はある意味ちょっと違ってるんじゃないかとかね、まあ、なんとなく、まあ、これから進める上で今まで自分たちがやってきたことじゃないものをの中で見つけていく必要があるんじゃないかなっていうのは、なんか自分最近すごい考えてる。逆に言うと、業界の人からすると怒られるよ業界の人が、まあ、何やってんだそんなことっていうことに正解があるんじゃないかと。誰か小杉を止めろみたいな暴走小杉いないのか、あいつを止められるもう自衛隊を要請しろみたいな止められませんでもなんか暴走するから、あーすごいすごい。いやちょっと今熊谷ですけど、こちらね熊谷の小杉から今放送してますけど、今ちょっとは雨がすごいですね。はい、とうとう台風の町熊谷、台風の町熊谷ですけどまあそんなこともね、まあ今いろいろ考えて、ただぜひねまた皆さんとね、 そこら辺も着物好きな方とね、そうなんですね、我々どっちかっていうとやっぱりね、例えばまあね、作る側であり、売る側であり、うん、まあ、着物どっぷり側じゃないですか、うん、まあね、うん、だから本当の純粋な着物ファンの方にはそれを聞きたいです、ね、そうなんですよね、お話をね、どうしてもあの染みついてるものがあるし、そうそう、結局ね、さっきの仕立て上げかかるじゃないけど、うん、ね、当たり前じゃない、仕立てるのと仕立てかかるのどうなってたのって部分が出頭であるじゃないですか、うん、それ近い、うん、だからまあ本当にね、こう今回ねいろいろ書いていただきましたけど、うん、この方のね、生の意見とかね、生の声を聞かせてもらうと、また結構それにまた違う、そうヒントとかね、また広がる、でその人たちの方が我々よりも、うん、まあ、これから着るであろう、うん、ね、隠れ着物ファン、はい、まあ、隠れてないかもしれないけどより近いじゃないですか。そうですね、もしかするとそこにね、どっかからか全く着物の関心のない人も交えながらあ、そうそう、だから、いや、もう聞きたいですよね。そう、お前なんでそんな着てるの、なんでそんな格好してるのっていう、そういうなんか新鮮な意見です。恥ずかしくねそう言われるかもしれない、バカじゃない今何時代だか分かるとか、
冷静だよっていう。ガラモクで。そんなどこの人ですかそれ。そのイントネーション。いやいや今なんか若い人そう喋れない。あそうなの。分かんないけど。ただに田舎の人みたいな。なんだか。その年取ったなんか。でもねなんか来てですねどうしてもこうね、うん、近い人とこう話をいっぱいしてます。まあ楽しいからね。そうだし。楽しいからそうなっちゃう。で、あとその着物好きな方とかとってこう話をするっていっぱいあるじゃないですか。ね、別に求めなくても自然にそんな感じになってこう本当に来てますけど、逆にそういうね、あとはもう来たいけどここが嫌いとかね。そうそうそう。その、いいなと思ってるんだけど。うんこの部分がネックだったと今ねそこの来たいと思ってるんだけどっていう人が、うん、こちらが考えてる以上に少ないっていうことにちらは気づかなきゃいけないんじゃないかって思ってだけどないでしょ来たく来れない理由が探すじゃないですかうちら好きだから来たいとは思ってるけど思ってる大前提の中で値段が高いとか着付けが大変っていう理由を探してたんですよ来たいと思ってるか。まず思ってるよ。1億人は思ってるはずだった。だってこんなに来たいって楽しいんだもん。日本人だしね。ねってなんか変なそういうことか変な大前提があって、それがもう間違いですね。その先で考えてたからうちらはジタバタしてた。だから本当はね、来たいと思ってる人がいないんじゃないかから考えないとダメだっていう。そうだね。そう。でそこで皆さんね、なんか簡単に着れる着物を作ってみたり、まあ値段を安くやってみたりはするんだけども、じゃあそこまで今、逆に着物関心を持って、着物ってググっただけで、500円で着物が買えることもすぐ分かるわけですよ、ネットショップがあるわけだし。で、着付けの仕方って買ってたら、YouTube が出てくるわけです。頑張るよ。うんってことは関心を持ちさえすれば今ある程度の着るところまでは行ける情報がもう世の中に溢れてるんですよね。関心さえ持ってくれれば着物ってなんだろうっていうふうにググりさえして始めればあれなんだ500円で買えるよ道は開けるんですね。なんだ加工で簡単じゃん。でもそれさえもしない人が1億人いる。着物無関心ゾーン。まあ普通はそうですけどね。趣味の世界だとね。ダメなやつはそんなにいるから違うんですね。違う。それがこっち側の、ね、こっち側の人間のセリフで。そうですね。やばいな。うろまち的な。うろまち。それはまた。刺され。大丈夫です。物持ち流れ。そう。まあマスターミンミンさんね、多分枠から出るくらいの方が新しいチャンスに出会える気がします。楽しそうですよ。いやでも本当ねなんか最近ねこんなことをね呉服屋の自分がいろいろ言っちゃうのも変な話だし、ね、着物楽しいしみんな着る人が増えてるからみんな着てねっていうのが、まあ、商売とすればそれが正しいのかもしれない。でもやっぱりいろんな現場を見ちゃうと絶対的にファンが少ないのがもうそもそも根本の原因でやっぱり呉服屋がそのファン層を広げてこれなかった。これは、ね、私にとっても責任なんですよ、ね、伝える役目のある呉服屋が、ね、これほどまで小さな世界にしか今を作れてないっていうこと。どうしても自分はその責任を果たしたいと思うし今着物が好きな人にとってはねもっと楽しい世界ファン、ね、仲間さえ増えればもっと楽しいことができるんです。もっと楽しいですね、うん。それを思うとね、今までの固定概念は一つずつ脱ぎ捨てて、そうゼロっていうところから物事を考え始めないともう間に合わないんじゃないかと。そうですよね、ずっと業界だから希望的感覚多いですよね。さっきほら、もう10倍もより間違ってるの。3000万人とか言ってたけど。そんな人生ですか。少なめだったんですけど、ね、それでも少なめによく言ってるんだそうですよね、うん、でもなんかねそこさえ自分たちが変われさえというかねち
ちょっと気持ちを切り替えさえすれば、さっきの言葉遣いしかり、業界のそのなんか理不尽さとか分かりづらさしかり、あ、きっとここは難しくしてたなっていうのが一つずつなんか見えてくる。そうですね、見てる方向が全然違うわけですね。そうそう、もう今まではこっちが、ね、そう、こっちは、ね、でも向こうが見るんだよ、今度は。そういうことですね、うん、そこまた違ったものが見えてくるし、まあ、もっともっと普通の人の気持ちが分かるそうそう、やっと一般レベルにうちらのなんか理解、社会意識とあるあ、なんかリハビリ始めたりそんなな。そうか、うん、でもね、もちろんこれはね、さっき言った業界っていうことを考えた上での話なので、うん、そうですね、それは趣味でね、楽しまれてる方が、いや別に そんなね、自分を振り返る必要はないんですよ。ですけど、楽しいのは楽しいで、いい世界のはずですから、これはこっちのね、業界の立場とこれからの人で着物の未来を考えた時に考える出来事で、いやいや自分たちがね、その中でどうだこうだっていうのは、やっぱりそれは趣味とすれば楽しんだ方がいいに決まってるし、自分はその世界もっともっと楽しんでもらえるようなものだってやっぱり大事だと思うから提供するんで、なんかそういう部分をね、まあ今回、いろいろね考えてみましたけどね、伊予地蔵さんですね、私は着物を売るノルマはないので、着物着てみたいという人を見つけたら、私の着てみると言って私のを着せて家からお出かけしちゃいますと。いいね、いいですね、いいですね、最高。いやーでもすごい、そういうことだと思いますね、本当ね。村すずめさん、秋に、桜の柄の着物で勢揃いするイベントとかすごいいいね、年明けから桜作りますね。うわ、これはちょっと今外が大変なことになってきましたよ、これ。電線とかすごいじゃん。うわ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 、こんな、なんだろうこれ。どうですか、大暴風雪。いやー大丈夫かな、これ。今熊谷ですね、まあ、雨風がすごいですね。まあちょっと看板もね、まあ、そんな大きな看板じゃないんですけども、看板もガラガラ揺れてるぐらい、まあ、木はねバサバサいってますし、ぜひね皆さんねお気をつけください。はい、来てますこれはどうなんだ、ね、風の音がすごいって出てますけどすごい、いやいや本当にちょっとね、ここで行ってみよう。なんか、これはやばい。これはちょっとやばくなってきたんで。ではですね、あの皆さん、あの一旦ね、また再開するかもしれませんけども、ちょっといろいろ外の状況が大変なことになってきましたので、すごい、あの畳んだりだかんだりをちょっとしたいと思いますんでね、はい、また、気が向いたら再開したいと思っておりますけど、はい、どうも本当お付き合いいただいて、はい、ありがとうございます。はい、また次回の、おすぎる仲間の方、お楽しみに。はい、ではでは失礼します。バイバイ。でもまずいよね。